癒しの力よ。負けるわけにはいかん。覚悟でやるな。これで終わりだ。
その人だがラングリッサを置いて立ち去るがよ。それはできん。お前ら帝国にほう、こちらこそどうしても欲しければエルウィンよ。そうだな、ラングリッサー。やるじゃねえか。